した、まあ、ウェブマーケティングのお話と、あと手法のお話を本日はさせていただきたいと思います。本日お集まりの皆様は多くはウェブを制作されていたりですとか、中には企業のウェブのご担当者様もいらっしゃるかと思いますけれども、ちょっとお話しする前に皆様がどれくらいやられているのかなということを聞いてみたかったんですけれども、この言葉、ウェブサイトリニューアルという言葉があります。今、ご来場の皆様の中で、ウェブサイトリニューアルですとか、もしくはでかいサイト構築とか、そういうことをやられたことがある人、携わったことがある人というのはどれくらいいらっしゃいますでしょうか。よろしければ、挙手していただけると助かります。ありがとうございます。後ろの方が結構やられているんですね。ありがとうございます。はい。ウェブサイトリニューアルなんですけども、よく名前は聞くかと思いますが、どんなことをやるかと言いますと、よく言うのがこの強烈なイメチェンによってガッと成果を上げる、これがウェブサイトのリニューアルというふうに言われています。ただ、やられたことがある方は皆さんご存知だと思うんですけど、めちゃくちゃ大変なんです。非常にリスクが伴うようなプロジェクトですので、本当に一大事、ウェブマーケターにとっても本当戦争と言えるような、プロジェクトなんです。で、本日はですね、これをやらないためのお話を持ってきているんですが、例えばリニューアルというものは、我々十数年間以上、もしくは二十数年間以上やっているようなウェブ制作の人間だったとしても、リニューアルですとかサイト構築、これで確実に成功させるというのはほぼ不可能なんですね。言葉をしっかり言うと、確実に成功することにコミットするということがほぼ不可能なんです。これはやはりリニューアルというのは、絶対に頑張ったとしても、何かしらリスクがあったりして、このところの成功ができないということがあります。これはやられている方であれば、まあそうだよねという話だとは思います。ただ本日お話したいのが AB テストという最新のテクノロジーを用いたマーケティング手法なんですけれども、実はですね、今から、まあ、遡ること2500年前に、そもそもウェブサイトのリニアなんか難しいんだぜっていうふうに言ってた人がいました。2500年前っていうと、どういう時代かというとですね、分かりやすく言うと三国志より前の時代です。さあ、誰が言ったかと言いますと、これを言った人はこんな人なんですね。これちょっと写真がないので似顔絵持ってきました。この方、お分かりいただけますでしょうか。誰だという感じなんですが、名前を聞けばピンとくるかと思います。孫子ですね。まあ、これは孫子という、まあ、人が、まあ、昔中古の春秋時代にいたんですが、三国志より前の時代にですね、いた、まあ軍事家であり、まあ、兵法を書いた人で、有名なのは孫子が書いている孫子の兵法といったところなんですが、これはウェブマーケティングだけじゃなくて、経営に関わる方ですとか、そういう方でも、まあ、詳しい、話は知っているかと思います。孫子がまあ影響を与えた人物としましては、ユニクロの柳井さんですとか、まあかつては武田信玄公ですとか、そういったところ多岐にわたるかと思います。この孫子で、あのビジネス書にも、まあ、孫子の哲学とか孫子まとめとかいっぱいあるんですが、まあ、ご来場の皆さんも孫子というふうに聞くと、名前は知ってるけど、で、何やった人っていうことが、いるかと思います。私もあまり孫子って何っていうとうまく説明できないんですが、ちょっと先ほどですね、インターネットの、まあ、大きい掲示板の中にですね、こんな表現があったので、ちょっと拾ってみました。孫子が、まあ、何がすごいのか、何をした人か。そもそも孫子が出る前まではですね、まあ、戦争というものに対しては本当に部族が、俺たちが強いんだぜっていう勢いだけで戦ったりですね、それか、まあ、俺はもう勝てるんだと、まあ、こういうようなガイアが支えてるんだぜという勢いだけで戦争していました。この時に、まあ、孫子は考えていたのは、これは合理的じゃないよ、戦争というのは国と国をかけて、まあ、戦うものなので、勝ってこそだよねということを孫子は説いていたんですね。これが、まあ、言っていたのが、まあ、こういうものが当たり前だった時代に、まあ、国益、国の利益をとことん追求して、めちゃくちゃいい感じで戦争に勝とうぜということを、まあ、説き伏せたのが孫子でした。まあ、それが、まあ、孫子の、兵法とか言われているものなんですが、その兵法の中でもさまざまな本当に数百のものがあるんですが、ちょっと今日 AB テストと親和性が高そうな、一つの兵法、考え方をお持ちしております。2500年前の、まあ、兵法家が何と言ったかという、あまりこれは知られていないことがあるかと思いますが、すみません、実は本日ですね、皆様に後から配るセミナー資料の中にはあまり入ってない、スライドがありますので、まあ、もし写真とか撮られる方があれば、もうガンガン撮っていただいて結構ですので、よろしくお願いします。孫子の教えの中にですね、勝ってから戦うことが重要ということを言っています。孫子は、まあ、戦う前に相手を見極めなさいとか、自己の礼を知って、まあ、相手も知りましょうとか、いろんなことを言っているんですが、その中でも少し面白いことで、勝ってから戦うことが重要なんだよと言っています。なんだと言いますと、小さく下に書いてあるので、これもちょっとお配りしないかもしれませんので、読んでしまいますと、
勝つ軍というものはそもそも勝つ前からめちゃくちゃに相手のことを知って理解してシミュレーションをして必ず勝つぞっていうふうに考えてから戦を挑むんですね。ただ面白いのが負ける軍なんです。これ私も負ける軍だっていうこともあったんですが、戦いながら、勝ちを求める人たち、これはまあ負ける軍なんですね。勝つ人というのは必ず勝つ前から自分たち勝つ確信して理解して、確信した上で確実勝負に、まあ、挑む。ただ負ける人たちというものは、まあ、戦いながら、まあ、価値を求める、まあ、こんな特性が2500年前からあったようです。これはですね、本日お話したかったのがウェブ的に、まあ、ニーチェとかで使われる言葉、跳躍という言葉があるんですが、ウェブ的に変換してみるとこんなことが言えるんですね。ちょっと下の方で見にくいかと思いますが、確実に、まあ、成果が出る勝ちパターンで勝負していきましょうと。孫子が言ったのは勝ってから戦う、つまりまあ勝てる、勝ちを確定してから戦おうと言ってました。これは実は後から紹介する AB テストにも通用することで、まあ、勝ちパターンで戦えば負けることはない。非常に当たり前でシンプルなことを言ってるんですが、めちゃくちゃ大切なことだと思います。分からない仮説で戦うよりは確実に勝ったパターンで戦おうぜというお話です。まあウェブマーケティングの市場においてその勝ちパターンで勝負する方法というとその AB テストの方になるんですが、まあ、元来その勝ちパターンというものを形にすることができなかったため仮説で考えて、先ほどのマークのお話でもあったヒートマップですとかそういったものを組み合わせて本当に勝てるかなといったところで初めて挑んだんですが、このツールが出てきてからは今話が変わってきます。 AB テストですね、あくまでこれ画面はイメージなんですが本当に A か B かで試すようなテストです。AB テストを一応、ご存知の方も多いかと思いますが、簡単にご説明してしまいますと、例えば2枚の画像、2枚のまあチラシがあったときに、どちらのまあクリエイティブの方が反応が高いか、どちらがまあ効果が出るか、そんなことをするのが AB テストと呼ばれているものです。これは今、ウェブで、かなり簡単にできるようにはなってきています。はい、少し前置きが長くなったんですが、私ども e エージェンシーのセミナーの中で、皆さんに最もお伝えしたいということをフレーズに締めました。これがタイトルにもあったんですが、一か八かのまあリニューアル、まあ、大きい大戦はちょっと時代遅れだよねと。ただ、そうではなくて、これからは高速をほにゃほにゃで、まあ、確実にかつウェブサイトを作っていきましょう。ほにゃほにゃがまあキーワードになっていくんですが、これからはまあ高速テスト力ですね。これは我々がまあ勝手に高速テスト力と言っているんですが、つまりこれは AB テストのことになります。こういったようなもので確実にかつウェブサイトを作っていきましょうというお話です。この後の話、サマリーで4つにまとめさせていただきます。ここからはですね、AB テストというような手法を用いた上で、そもそも、どのように考えるべきかといったところの、思考をスイッチするということ。もう一つが、前準備でテストの質を高めるということ。そしてツールのお話と事例のお話です。いかにも、まあ、ツールの説明になりそうなんですが、実は半分以上ツールの話はしていません。なので、安部さんから始まり、皆さんお話を話していただいたウェブマーケティングの要約したようなワークフローが入っておりますので、これはよくよくご覧いただければ、いいかなと思います。まず、高速テスト型フローに思考スイッチするという話です。何かと言いますと、ちょっと冒頭で申し上げたリニューアルといったところで、これは制作者であれば少しあるあるのお話なんですが、ウェブマーケティングをやっていると必ずこんな経験ができると思います。制作をしているとですね。例えばリニューアルですとか大きいプロジェクトを進めているときになかなか方向性が決まらないということがあります。経験もある方が多いかと思いますが、例えば制作ですとかサービスを提供する方であればお客様、クライアントの方でリニューアルですとかサイト構築をしようと言っているのになかなか要件が降りてこない、固まらない、いつまでたってもそれが先延ばしになるというようなお話です。そしてこんなこともあります。要件が固まって、まあまあまあいけるよねとなったんですが、要件が固まって、制作も始まってデザインを作りました。この時によくあることがこんなことです、まあ、上司の好みでデザインに革命が起きちゃうパターンですね。最近出た本でですね、部長その間ずれてますよというような、アメリカのオプティマイゼリーのナンシー・ローカンさんが書いたような本があるんですが、上司って意外と定量的じゃなくて定性的な判断しちゃうんですね。赤がいい、いやいや青だ、俺に従え、まあ、これが上司だったりしますので、こういう力関係は非常に大事なんですが、やはり部下もしくは、成果を提供したい側としてはこれは非常に理不尽なお話です。理不尽ですけどある話ですので、あえて挙げさせていただきました。そしてまた少し上司とは違うところにも実は、敵というよりか厄介なところがいまして、それがシステム部署さんの都合ですね。
例えばウェブサイトをリニューアルしようぜというふうにノリノリだったところでも、会社さんが大きくなればなるほど、いやいや、うち部門だけじゃなくて、こっちのシステムも絡むから、僕がいいって言っても、今年もうできないんだよね。もしくは、ちょっとした回収やろうとしても、うちの制作の人間動いてくれないし、お金が高いから、なんていう話のことを言ってます。まあ、これ、スケジュールだけが、まあ、成長といったところで、A/B テストで最近グロースという、成長のことをグロースと言いますが、まあ、これは悪い意味でスケジュールだけグロースさせてしまわないようにというお話です。こんなまあ経験を実はしてきた我々 E エージェンシーなんですが、まあ、例えばこういう経験の中で経験を踏まえた上でリニューアルオープンしましたダーンとやってしまうと、どんなことが起きるか、あまりこういう経験されたことがこの場には多くないといいなと思うんですが、こんな経験をしちゃうことがあるということで、リニューアルしたんですけど、まあ、そもそも成果があまり伸びなかった、かっこいいサイトが作れた、それは成果ではない、かっこいいサイトがビジネスに貢献できる何かができたという成果の、まあ、先ほどの、お話でもあったんですが、皆さんのお話でもあったように、例えば KGI、KPI、もしくはその CSL、そういったところの数字がしっかりいったのかどうかという話になると、リニューアルだけしてその数字は見てないというケースが結構多い。成果があまり出ないというケースです。我々 EAGC 十数年そういうことを経験してきまして、失敗の歴史の中からですね、いろんなことを学んできました。まあ、何を学んだかといったところをですね、データの、まあ、一つデータを取り扱う会社でもありますので、一つの方程式にしてみました。これはちょっと後ほどお配りするスライドにもあるのですが、答えは書いておりませんので、お話しさせていただきますと、左の方にある 1.2×1 イコール 1.2、はてな、そしてそれが小なりで右が 1.0、52乗の 1.79、何の数字だという話にはなります。まず答えを言ってしまいますと、左がリニューアルの数字、右が改善をしていった場合の数字です。どんなお話かと言いますと、例えば一度のリニューアルで 120% の成果が、AB テストでいうと 20% のリルと 20% 成果が上がりますといったときを、1年間に1回だけやる場合と、もしくは 5% がどんどん上がっていく、ベースの 5% から上がっていけますと上座になっていきますので、それが上がっていくような、やり方、どっちが成果が1年間で出るんだろうねという考えてしまいますと、1年間に12回できればの話なんですが、1ヶ月に 5% ずつ少しずつ上がっていくような改善の方が1年後には確実に大きくなるんですね。これ2年で計算するともっともっと大きくなられます。非常に当たり前の話だったりはするのですが、やはり、我々ウェブサイトの制作を提供している会社様、会社であっても、クライアント様でもあっても、やっぱりリニューアルというような、まあ、ダントツなイベントで一気に改定しようよということを、まあ、思いがちなんですが、我々にとってリニューアルというのは最後にやるものでして、成果を改善するのがリニューアルではなくて、成果を改善した後の形がリニューアルだと思っています。このプロセスに関しては後ほど細かくお話しますが、これはウェブ制作の経験がある方ですと、今この中でうんうんと頷かれるかと思いますが、よく本当にある話だと思います。はい、一つ目のお話の終わりになるんですが、このとっておきの公式、先ほどの 1.05×何々という、これを実践することが、我々としては法則テスト型のフローの採用というふうに考えます。特に AB テストをやってください、ツールを使ってくださいではありません。相手は一発のリニューアルでドンとやるのではなくて、まあ、少し小さい改善を積み重ねていくと、最終的な計算としてはパーセンテージが大きくなるんだよ。つまりよく計画してやろうねということが一つ目のお話になります。はい、一つ目のお話は最後にちょっとおまけにはなるんですが、一か八かのリニューアル、リニューアルは我々特に否定はしてませんが、こういったリニューアルを前提としたような進め方に関していきますと、一番左の方からよくある要件定義から始まって次に設計が入ります。設計の次にはデザインというフェーズがあって、そのデザインがあった後に先ほどあった真ん中の方ですね、上司がガッと、平成的な判断をしたような、まあ、非定量的な、まあ、選択をしているような場合があります。そしてそんなところのデザインが決まった後に開発リニューアルというふうに進めていくんですが、これは極めて失敗リスクが高い進め方なんです。なぜなら、勝てるというふうにどこでも確信しておらず、ここら辺の仮説だけで、まあ、勝てるんじゃなかろうかで進めて、最後の上司も、いやいや、これ赤やろという話で終わってしまいますので、これではやはり勝ちようがないというのは実態です。そこで我々は、実は本日お話しする、肝という改善型ワークフローについて少しご説明させていただきますと、あくまでちょっと AB テストのお話が前提になってしまいますが、まず我々はリニューアルする、そのはるか前からテスト計画を考えています。どのようにテストをして、どのように成長させていくかという成長計画と理解いただいてもいいと思います。
その成長計画から実際に実行プランですね、先ほど森田さんの方でも、PDCA のお話がありましたが、そこからよくよく考えて、どのような、ドゥーイングをしているか、よくよく考えますというふうに、次にツールを組み込みます。これが実はツール2、本日もオプティマイズミというツールを紹介するのですが、我々は実際にそのツールを、持ったり担いだりする前は、実際にかなり手作業でやっておりました。さまざまなツールを用いた上でいろいろやっていたんですが、一言で言うとめちゃくちゃ手間がかかって、個数もかかって疲弊していってしまうので、ナンセンスだなといったところに行き着きました。そしてそういったツールを用いた上で AB テストを何回か繰り返していく上で、何が計測できるかというと、勝ちパターンが分かってくるんですね。AB テストですので、すごく、当たり前かつ残酷なんですが、必ず勝ちと負けが発生します。負けがあるので必ず勝ちがあるので、この勝ちパターンというのが大きな成果になっています。で、この勝ちパターンを何回か得た上で、我々はこれは定量的なデータですので、部長は赤じゃなくて青がいいんですよ。なぜなら世の中が数千人の方々が青がいいと言っているからですよというような量の定量的なデータとして証明しています。これは勝てるよねといったところが分かった上で、この本体システムの改変と書いてあるんですが、ここで初めて、特にリニューアルですとか、ウェブサイトの改定を行っていくというフェーズになっています。このくるくるの繰り返しがやはり PDC サイクルにはなっていきますが、これを実際に、弊社 EA としてもやっていきます。やることによって何がいいかと言いますと、成果が着実にアップできるんですね。私ども EA エージェンシーでよくお客様から求められることが、かっこよくしてくれというオーダーをされることが実はあまりありません。面白いサイトを作ってくれということもあまりありません。関西圏の言葉で言うと、儲かるサイトを作ってくれると言われます。儲かる、ハウ、やり方は知らん、お任せする。それはお前らプロの仕事だ。これを言われ続けて十数年ですね。そこで考え出したのがこういったような改善型のワークです。つまり、インチキなんですが、勝てる、結果を得てから勝負するという、インチキというか、孫子の言ったような、勝ってから戦うというやり方。これは我々が言っている元から申し上げたんですが、高速関連型ワークフローというものは、勝ってから戦う、孫子弁というような言葉を実践するのが、この AB テストだというふうに我々は理解しております。こちらで続けて2つ目のお話に進めていきます。2つ目のお話は、この考え方のところから少しウェブマーケティングの手法のお話になっていきます。ウェブマーケティングの中で課題を発見する様々なコツがいくつかあるかと。これは調査手法ですね。手法と呼ばれるものの中で、アクセス量解析であったりですとか、そもそも課題がどんなところにあるか、もちろんヒートマップも入っているんですが、この課題を編み出すやり方、さまざまな考え方がありまして、例えばアクセス量解析ですとか、こういったものもありますが、そもそもそういった調査手法を一つ一つで考えていっては何よくないというお話が書いてあります。調査をするときには必ず、各論で話したいのか、全体論で話したいのか、例えば、銀行のサイトがあったとした場合、銀行のホームページ全体を直したいのか、それとも銀行で取り扱っている住宅ローンの、コンテンツを直したいのか、この2つの手法で、方向性で考えていく。さらに縦軸の方では、そもそも、現状を確認したいのか、今どれだけいいのか悪いのかという実態を把握したい方なのか、それとも、実態はいいから、どうやっていけばいいか、施策、ドゥーイングの部分を知りたいんだという部分なのか、この実は縦軸、横軸のマトリックスに分かれています。その中で有名なところとしましては、これですね、ユーザーテスト、今ちょっとオンラインから抜けておるんですが、ユーザーテストの方もやはり各論です。そのページの、サイトの全体というよりかは、そのページの中において何がどうだといったところをどんどん歩き出していくでしょう。そして、そこから施策計画を考えるのもやりやすいですし、非常にやりやすい調査手法かと思います。ただ、その中でも、肝となってくるのはやはりこちらですね、真ん中に大きく赤くなりました、アクセス解析です。これは弊社でも Google Analytics Premium ですとか Google Analytics を用いた上で様々な課題を抽出発見していきますが、やはり定性的な評価も定量的な評価を出す上で全体の話も各論の話も現状確認もできれば施策の方向性も考えられるといったところで、このアクセス力解析というのはほぼ鉄板だというふうにご理解いただければよいかと思います。ここまでの実はお話で簡単に何が良かったかと言いますと、 AB テストなど何かをしていこうと思ったときに、じゃあ自分たちの問題が何があるんだろう、その問題をあぶり出すための抽出、その評価手法がさまざまなものがあるけれども、自分に合ったものを使おうねというようなちょっと長いものをこの1枚の絵で表現してみました。はい、続きます。
ここからですね、課題がまず発見できます。先ほどの調査手法のところから、実際にこんな課題があります、あんな課題がありますというふうに発見できたら、その次にやることがですね、仮説の棚卸しということを我々やります。課題の棚卸しということは簡単に書いてありますが、例えば Google Analytics を用いて課題が何個出るかといった場合、一つ二つのわけがないですね。通常のサイトであれば、頑張ってみれば数十個、そして大きければ数百個の課題が徐々にたくさん出てきます。これらが大体こういった課題というものを課題リストと呼ばれるもの、簡単に言うとエクセルだーっと10個くらい、200、300個くらいのものを並べるようなリストを作っていくんですが、まずこのような形で課題を棚卸しして発見していく。その次に仮説の棚卸しということをしていきます。仮説の棚卸しはちょっと後ほどお話しさせていただきますが、3つの手法、3つの視点で、どのように考えるかといったところで仮説を設定していきます。そして最後にセット計画、これはドゥイングの部分ですので、テストじゃなかったとしても、この後何をしようかというパスタの部分です。このテストの良し悪しというのは、テスト計画によって左右されるといったところで、実は先ほど岡さんの方のセミナーでも全く同じことがお話しされていました。ちょっと被る部分もあるかと思いますが、その成果が出やすいテスト計画、例えばヒートマップとかで何かが、課題が出てきたねといったときも、もう少し考えてみるといったところの考え方、我々がテストする前にこの3つを考えましょうねと言っているところが場所です。その、ページの中、もしくはサイトの中、どんなページでテストをするかという意味での場所。次に内容です。どんな内容でテストをするか。例えばページでテストをする場合に、ページといっても1枚のページはさまざまな要素があります。まあ、頭の方から画像があったりして、タグラインがあったり、文字があったり、人のイメージがあったり、リンクがあったり、ボタンがあったり。どの場所でテストをどんな内容でするか、これをまた見極めていく必要があります。大きいところから小さいところが流れていくことがありますね。で最後に、一番大事なのは KPI です。僕も、リアさんのセミナーの中でも非常によく映っておりましたが、何の指標で見ますかという数字だけは、必ず持つようにしましょう。この数字、指標がないと、本当に、部長の直感的な、これを出したらいいんじゃないかというような、施策になってしまいますので、何をするにしてもどんなところでやるかという指標は必ず固めておきましょうという話です。この場所、内容、KPI、3つを組み合わせたものが実は非常に成果が出やすく、またドゥイングをする際に確実にやりやすい考え方といったところで、この3つのポイントをお話しさせていただきました。はい、駆け足ですが、2つ目がこちらのお話です。そして3つ目が少し通常お話になってきます。今お話をした、そもそもの考え方の部分、考え方の部分として確実に勝てる考え方でやりましょうという話、2番目が確実に勝てる中で何をしていくかという課題をあぶり出しましょうという話、そして3つ目はじゃあどうやってやるかというハウの部分では、素数のお話をさせていただきたいと思います。素数です。AB テストなんですが、元来、従来ですね、AB テストを行うためにはめちゃくちゃ大変だということが言われていました。これは3年前ぐらいのお話だと思います。どの、まあ、業界に携わってもこの数年の変化を見られている方はお気づきだと思うんですが、今 AB テストというのはとても楽にできます。ご存知の方も多いと思うんですが、Google Analytics ですら AB テストができます。最新鋭のツールなら、まあ、わずか本当に5分、もしくは本当に1、2分でテストができますよといったところになりますので、これがオプティマイズリーと呼ばれるツールなんですね。これは少し途中から概念は説明していきますが、我々が実はオプティマイズリーというふうに言っているものは、まあ、今無料版と有料版があるんですが、基本的には無料でも使えるものもありまして、こういったものはオプティマイズリー社の、日本のページの方から皆さんダウンロードしてお伝えできますので、こういったものをご活用いただければ良いかと思います。ここで参考までなんですが、オプティマイズリーと呼ばれるものの管理画面、実際にどんなものなのかといったところを少しご紹介したいと思います。はい、ヤフーです。ヤフージャパンさんです。多分ご存知の方も多いかと思います。知らない人はいらっしゃらないかと思いますが、ヤフージャパンの仮に私がマーケッターだったとして、仮にその部長さんにですね、あさっての朝までにヤフーのサイトが検索方面に行った方がいいのか、メディア方面に行った方がいいのか、つまり Google っぽくした方がいいのか、メディアサイトを目指すべきか、ちょっとデータ出してくんねえか、という、オーダーを受けます。多くの方であればここで辞表を出すかなというふうに考えてしまうかと思うんですが、こういう AB テストツールを使うと非常にイージーにそれをすることができます。メディアサイトとして優れているか、も
もしくは検索型のサイトとして優れているか、仮にこの指標というものを検索であれば検索を何回されたかという指標に置いたり、メディアサイトであれば回遊性ですので何回1人当たりの PV がどれくらいだったかなんていうような指標化に設定したとします。設定した上で私が多分やるのが、まあ、今が仮に夜の10時ぐらいだとして明日の朝まで非常に時間がないのでもう1時間ぐらいで終わらせ終電までには帰りたいなと思っているんですが、やることはこんな感じですね。今、これがオプティマイゼリーの管理画面でして、バリエーションと呼ばれるもので、オプティマイゼリー上で、擬似的に画面をいじることができます。例えば例でいうとこんな感じです。1つ目、ですね、Yahoo の方がメディアサイトに行くといったところであれば、検索のバーは当然いりません。検索のバーはいらないので、じゃあこれを、削除してみましょうかといったところですね。これは弊社で扱っているシュートと、いうツールと一緒ですね。画面上から操作が可能な、例えばこういったコンテナと呼ばれるものでこの場所のエリアをまあドリングを画面上から掴んだ上で、まあ、削除なんてしてしまいますとここが消えました。実際にどんなことが起きているのかというとソースコードが分かる方であれば、分かるかと思うんですが JavaScript 上でですね実際にこの、親切で JavaScript を用いた上で、あの部分を非表示にしてしまっているという処理をオプティマイゼリー側でしているだけなんです。つまり本体サイトが別に削られたりとか何かいじられているわけではなくてオプティマイゼリーという外部のツールがそういうふうに見えるように加工しちゃっていることだけご理解いただけるということ、まあ、そんなこんななのでこんな感じで簡単に、検索のないヤフーが、まあ、できちゃった。次に僕がやりたいのは検索がないヤフーに加えてですねもう一個やらないといけないのが、メディアサイトじゃないヤフーを作るしかない。つまり、まあ、Google をイメージしていただくと分かりやすいかと思いますが、例えば、ヤフーさん、ちょっと構造が複雑なんですが、ここら辺も全て選択しながら、まあ、削除しちゃうことができるんですね。で、通常検索サイトにするのであれば、こういった要素を全部消しちゃいますが、ちょっとここは割愛しますが、例えば、ヤフーのページはこんな大きいページなんですが、この属性を見ていくと、この下の部分ですね、この部分がおそらくリブか何かで囲われているので、じゃあ、ここ全部一回見えなくしちゃえばいいじゃないって、安直に考えちゃいます。この下の方にも、まあ、こういう検索のやつがあるので、例えばこんな感じにしちゃいます。今はわずかお話しながら2分ぐらいだったんですが、できた、私が作ったヤフーは2つ作りました。1つが検索機能のないヤフーと、1つがメディアとしてのヤフー、これを作りました。この上で、例えばオプティマイゼリー上ですぐにコンバージョンですね、ゴール設定というものができるんですが、目標を何にしましょうかといったところで、問題が今、インターネットが消えちゃいました。問題が発生しちゃったんですが、通常であればここでゴール設定をした上で、例えばこの検索がクリックされたら、これは成果としましょうですとか、そういったような設定も全てオンライン上でできてしまいますというものが、まあ、特徴だったりします。つまり簡単ですというようなお話の、デモンストレーションでした。はい、ちょっと本題の方に戻ってわずか5分でできますよと言って、これもまあオプティマイゼリーと呼ばれるまあ、オプティマイゼリーという言葉で検索していただければ、ツール自体は無料で発行して試すことができますので、まあ、どんどんこれはご活用いただければと思います。オプティマイゼリー、まあ、もう一つ我々がオプティマイゼリーをまあ推奨する一つの理由としまして、実は我々 Google Analytics を推奨しつつ、Google Analytics Premium というその上の、まあ、優勝版の Google Analytics も担いでいるんですが、Google Analytics というのはご存知の方も多いかと思いますが、おそらく世界で一番使われているアクセスログ解析、つまりそれだけナレッジですとか、まあ、知っている人が多い、使いやすいということがメリットになります。一つ、オプティマイズにも共通点がありまして、今のところオプティマイズが圧倒的な世界シェアナンバーワンなんですね。この青いところがオプティマイズのシェアでして、それ以外にも、今ですと、アドビのターゲットと呼ばれる、昔はアドビディスタントターゲットと呼ばれているようなものがありましたが、そういった競合ツールがひしめくのですが、オプティマイズリーはですね、基本的に月間、まあ、5万 UV といいまして、5万回のテストまでは無料でできまして、その施策をやり始めてからは一気に、まあ、俺も、私も使っちゃおうといったところで、視野が広まったといったところで、彼らが取っている視野戦略とかがありまして、そういったところから、まあ、世界の圧倒的ナンバーワンを、2015年ですね、これの1月の時点で気づいているということがあります。つまり、まあ、結構みんな世界中で使っているとご理解いただければよいかと。その中でご存知の方も多いかと思いますが、これオバマ大統領も大統領選挙で使っているツールです。ちょっと今デモをお持ちしていない、持ってきていないんですが、大統領選挙の時にですね、アメリカの方で、まあ、我々の政策オーダーなんだといった時に援助してくれる人をウェブサイト上で募集するのですが、その時にオバマさんがやったことというのが、
オバマさんと元 Google だったダン・シローカーさんというオプティマイゼルの創業者がやったことは、オバマさんのホームページ上でテストしちゃえばいいじゃないか。例えば、親子の写真と握手している写真といろいろな人種が混ざっている写真と、どんな写真が一番寄付金とか集まるかねというのものをウェブ上でテストしちゃえばいいじゃないというときに、ダン・シローカーさんが使った手法がこのオプティマイゼルの AB テストでした。そこで実はオプティマイゼル以外に AB テストという言葉が非常に爆発的に流行っていた。流行った軸が2つありまして、小浜さんが使ったような大統領が使ったんだというような圧倒的事実と、もう一つが先ほど申し上げたような簡単に使えるといったところがすぐにできちゃうか、といったところで実は2012年の後半、13年の初頭から一気に AB テストというものをウェブマーケティングの中で浸透していって、14年、そしてこの15年とかけてさまざまなこういうツールが出ておりますが、ほぼスタンダード、ウェブの言葉ではデータのスタンダードというか、例えば Google のアナリティクスとか、そういったようなものに当たり前のように絡んできているというのが実態ではあります。少し整理させていただきますと、従来の AB テストといいますのが、A パターン、B パターン、C パターンと3つの HTML を作る必要がありました。ただ、新しい AB テストというものは、1つのクリエイティブをテストしたい箇所だけを他のサーバーから配信するという概念です。わかりやすく言うと、Yahoo さんとかトップにある、プラパネと呼ばれるバナーですね。あれは Yahoo のサーバーになるのではなくて、他社様の、アップサーバーに入ったりするものを配信したりするんですが、そういったような考え方が技術で作られているのが、今時の AB テスト手法です。これらのツールを使いますと、ツールが簡単に導入できますよですとか、テストが先ほどのデモンストレーションで見たように高速にできたりですとか、あとは多彩な機能としまして、こういったようなターゲティング機能ですとか、Google Analytics との連携ですとか、多変量解析ですね。多変量解析も通常、ターゲットとかでかなり難しいことをしないとできなかったのが、じゃあ適当な上で、これとこれ多変量やりゃいいんじゃないぐらいでも実はできるようになっています。ただし多変量はやはり難しいので、成果は出にくいのですが、今無料だったとしても、こういったような全ての機能が使えるというものの特徴になっています。はい、で最後にですね、先行事例といったところで、弊社の事例もご紹介して、この場を、終わりさせていただきたいと思いますが、AB テストによる成果向上事例としまして、我々がちょっとお手伝いしている会社様としまして、マイナビさんの事例をしています。マイナビさんの事例はですね、マイナビのニュースさんなんですが、マイナビのニュースはポータルサイトになります。ポータルサイトのミッションというのは、一人当たりの勧誘性を伸ばして、一人当たりの PV を伸ばすと。メディアサイトの場合ですと、広告主のお客様がいますので、広告にたくさん接触してもらうために、たくさんページを見てもらいたいというのがマイナビのミッション。たくさんページを見てもらうために何をしたかといったときに、いろいろな Google Analytics を用いてどこに課題があるのかなと、掘り下げていったときに、実はナビゲーションにそこに課題があった。といったところに行き着いて、やったことはナビゲーションをさまざまなカラーバリエーションでやりましょうといったことを組み合わせしました。そしてなぜか買ったのがこの、当時の貸しパターンなんですが、この縦4台、横にこのギュギュのこの一見めちゃくちゃなナビゲーションですね。ウェブの制作を分かる方、設計が分かる方が見たら、ちょっと、離れがあって、はっていうようなものは勝ちパターンでした。事実、デザインがどうであれ、これが回遊性が最も高くなって、プラス 34% 高まったという事実があります。結果がデザインかどちらが出てくるか、先ほどの冒頭の話ですが、デザインを成功させたエリアであれば失敗です。失敗もこれは、定性的な評価がありますので、失敗とは言えないかもしれません。ただ、定量的に成果を上げたいことであれば、これは成功というふうに思います。もう少し簡単なものの AB テストですね。これはハワイ旅行のサイトになります。ちょっと高級なハワイ旅行を扱うようなサイトを我々扱っておりまして、その中でよくある問い合わせとしまして、これですね、ラベルのテストというものをしました。つまりお問い合わせボタンですね。これをどういうようなラベルというか、ラベルというのは文言のことになりますが、どういう文言が一番刺さるかなというテストでした。さて、問い合わせ完了率がどれかが 132%、つまり 30% ほど3割。マシになりました。どれでしょう。1番目がですね、デフォルトと呼ばれるものでメールのお問い合わせ、2番目がお問い合わせフォーム、3番目が、空席お問い合わせ、4番目は空席お問い合わせの確保無料というものです。いかがでしょうか。皆様ちょっと5秒ぐらい考えていただくと。ヒントは高級なハワイ旅行のウェブサイトです。そんな方々が何を。はい、ちょっと心の中でこれだなと思っていただきたいんですが、たらはこのパターンでした。空席を問い合わせというパターンですね。だろって思ってる方もいらっしゃるかもしれませんが、なぜ買ったか。
まずメールの問い合わせフォームとお問い合わせフォームといったところは、実は万人的な表現なんですね。この旅行プランの後に何か問い合わせてよというようなところで、具体的なアクションではなくて、とりあえず何かドゥーイングしてよというラベルであったんですが、ここで少し具体的に皆さんがやることって、実はこの後このツアーって空いてるのっていうものがほとんどの方の要求なんですね。で、空いてるかどうかというキーワードは何だろうねと言った時に、まあ、空席じゃないという感じで、この空席というキーワードを置いたら、実は一番これが刺さった。ただ、高級ということもあってですね、その問い合わせ自体が無料ですよという、このカッコ無料、よくある無料商法、を取ってみたんですが、無料は全く響きませんでした。むしろ無料は結果として悪い方に終わったということも出てきます。ここからやはりユーザーの背景を考えたりしますと、これはいけるいけないといったような仮説の、まあ、深掘りも出てきます。続いて、テーマさんですね。事例としてはこちらが一般事例最後なんですが、テーマさんのスマートフォンのサイトになります。テーマさんのスマートフォンのサイトはスニーカーを売っているのですが、その中でですね、どれかが 146%、つまり 46% 増えました。一番左がオリジナルです。3カラムですね、1、2、3カラム、3列あった中で、通常のデザイン。そこから少しデザインを大きくして、2カラムと呼ばれる写真を大きくしたものが2つ目。3案目は、1案目をベースに、このページャーと呼ばれるページ送りを強化してみたのが3案目。4案目がページャーと呼ばれるものと写真をでかくしてみたのが4案目ですね。さあ、これはまたどれが 40% あったか、皆さん、お考えは分かるでしょうか。分かりやすいんですが、やはり一番右でした。購入完了率といいまして、購入した率なんですね。金額などではなくて、何が購入しましたかという完了率としましては、実際にこの、やはり画像が大きい方、アパレルですので画像が大きいものが好まれる。かつ、どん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 定常して自分の情報を探していきたい。この操作性の使いやすさが、このページャーでやはり強化されているので、当たり前ですが、ここが強化されている。これが仮説で分かる。通常、AB テストでこれが分かると、分かった知見をもとに、じゃあもっとこのボタンを、大きくすればいいんじゃん、分かりやすくすればいいんじゃん、画像だけにしちゃえばいいんじゃない。これを突き詰めていくのが、この改善の考え方になります。はい。で、最後にですね、実はマーケジンさんですね、私はマーケジンさんの方でも、セミナーでもお話しさせていただいているんですが、マーケジンさんの方でもテストをしています。もし大型のテストで非公開の話になりますので、お話半分で聞いていただければと思います。何をしたかと言いますと、マーケジンさんの場合は、Google Analytics も聞いたところ、実は、過去記事を見ている方が会員になるという傾向がありました。そもそも目標としましては、会員獲得をしたいというオーダーがありました。そして Google Analytics で、中身を見てみたところ、過去記事を見る方たちがよくよく、会員になっている。ならば簡単で、我々がやることとしましては、過去記事をこちらですね、見させてしまえば、会員になるんじゃないかという、すごく安直な考え方です。これをテストしてみました。やったことは、コンテンツの下にですね、過去記事のリストを置いてみました。どうだったかと言いますと、やはりこれが勝ちまして、まあ、24% ほどリスト率が得られました。同じようにですね、コンテンツの右ナビゲーションと呼ばれる部分に、過去記事がないバージョン、上にあるバージョン、下にあるバージョン、真ん中にあるバージョン、真ん中と下にあるバージョン、いくつかの ABCDE パターンでテストしてみました。これもどれかのパターンが、オリジナルに比べて会員登録率が高くなりました。これも少し考えていただきたいんですが、どれでしょうか。よくよく考えると結構分かりやすい答えなんですが、答えはこちらです。一番右下ですね。一番下にあるパターンです。なぜか。すごくシンプルで、通常の方、ここに来る方というのはみんな記事を読みに来ます。右なんてことも聞いていません。記事を読み終わった後に、目線がどこにあるかといいますと、実はこの辺り、そのすぐ横といったところが非常に目の中に視点に収まるといったところで非常に効果が高かった。今のは一つの仮説なんですが、これを実は確実なデータとしてやるやり方は、先ほどのお話の話であったようなヒートマップを用いますと、この仮説に基づいて、やっぱりここ見てるよねといったダブルでの推測を立てることができます。まあちょっと偉そうにお話をしていますが、無料のツールを組み合わせてこういうことができますよというような、考え方を理解していただければよかったと思います。お時間になりましたので、最後まとめていきますと、本日お話ししましたのがですね、高速テスト型に、思考をスイッチする、変えていただくという、まあ、ちょっと損失を交えたお話。2つ目が、前準備をしていただく、どこに課題があるかという課題を抽出していただく作業がありますよというお話。3つ目が、それは手作業でやるのではなくて、何かしらズームができるツールを使っていただくという話。そして4つ目は、まあ、ああいったような事例をもとに、皆様自社の、成功に結びつけていただければという、お話をさせていただきました。これら4つを踏まえまして、実は冒頭で申し上げました、一か八かのちょっと賭けになるようなリニューアルとか、そういっ
そういった考えはやめていただいて、確実に勝つやり方を、やっていただきたいというものが、我々経営者からのお話ということになります。ご清聴ありがとうございました。